おんじゃもどうもさおでございます。今回は名探偵ピカチュウについてのお話なんでございますが、そうこのゲームですね、前作からの続きになっていたんですけど、前作がね結構ねポイ捨てされてたんですよね。でずっとスイッチで新作を作ってるよって言って全然発表されず、ついに今年発売という形になっておりまして、まあ注目度的にはそんなに高くない気がするんですけれども、ちょっと興味あるよっていう方はこの動画をクリックしていると思います。では早速本編に行きましょう。まず前作を知らずに楽しむことができるのかっていう点なんでございますが、まあできる、前作のストーリーが知れる部分があるのように公式はお話ししておりました。でもやっぱ前作のことを知りたい、でも 3DS なんて持てないと、まあそういう方のために今回は解説動画として名探偵ピカチュウのストーリーをお話ししていきます。まずはライムシティという場所を舞台に物語が始まります。メインの登場人物はこのピカチュウ、そしてティム・グッドマン、この二人が出会い様々な事件を解決していき、物語は真相に迫っていくというお話。ピカチュウは冒頭何かの事故に遭う夢を見てライムシティで目覚めます。この夢は一体何なのか。一方ティムは同じライムシティにたどり着くと、エイパムがいたずらをし少女からネックレスを奪っているんですね。これは解決せねばあかんということで主人公ティム君が向かうんですが、エイパムに取り憑かれてしまい、振り払おうとするといてて、それ耳、そりゃ俺だとティム君の目の前に映ったのは喋るピカチュウ。しかしこのピカチュウ、他の人間から話しかけられても人間の言葉を話しているようには見えませんが、ティム君だけは人間の言葉として認識できる。一方ピカチュウも自分の言葉が分かる人を探していた。これはまさに運命の出会いだったわけですね。そしてなんやかんやエイパムのいたずらに遭い、エイパムを逃がしてしまいます。ネックレスはエイパムに握られたまま、エイパムの行方を調査するというのがこの最初のオープニングでございます。公園にたどり着くとエイパムが残忍な姿で見つかります。これ大変なことになってんな。マトマの実が破裂してます。さあエイパムをこのようにしたのは誰の仕業なのか。そしてネックレスもなくなっています。まあなんやかんやあって闇カラスが怪しいんじゃないかっていうところで闇カラスの巣に忍び込みます。しかし闇カラスは現在はネックレスを持っていないという。そこで闇カラスの証言を聞くと、あるポケモンが浮かび上がります。それがミノムッチ。無事ネックレスを返還することに成功。そしてティム君のこの後の予定、これをズバリ当てられてしまいます。ベイカー探偵事務所に行くんだよな。実はこのピカチュウ、ティム君のお父さんハリー・グッドマンさんの相棒のポケモンだったと言います。しかしピカチュウは記憶を欠損している。あの交通事故と何か関係があるのか。探偵事務所に着くと、ドエロいお姉さんが迎えてくれます。ピカチュウにスパルタ教育をするお姉さん、非常に素晴らしいですね。そんな中所長にお話を聞きに行きます。ティム君のお父さんハリーさんはポケモンの事件の捜査中に事故に遭った。そして現場に残ったのはピカチュウだけ。ハリーの行方は2ヶ月経った今もわからないままだ。事件の捜査は2ヶ月経ってもあまり進んでいなかったんですが、それは慎重に調べる必要がある、何か裏があるからと所長は語ります。そしてティム君がこのライムシティに来た目的はこの父親の行方を探すためでした。しかし危険な事件だからと所長には釘を刺されてしまいます。この町では1年ほど前からポケモンが原因で起きる事件が非常に増えていると言います。偶然かもしれないがと言っていますが、何か裏がやはりありそうですね。そしてティム君はお父さんの家へ向かいます。さあピカチュウは何でもお見通し、ハリー探しを諦めるつもりはないんだろ、俺も一緒に探してやるということで、ハリーさんの家を調べるとポケモン関連の事件が起きそうな場所を予測して印をつけていたことが判明。場所の一つ、人もし洞窟に向かいます。そして洞窟に着くと人が鬼氷に襲われていたので豆まきをして撃退します。ここで助けた二人の人物、メイコ・オカモト、テレビディレクター、ヒロイン枠エミリア・クリスティ、どっかで見たことあると思ったらネックレス強盗事件の依頼者、まあ被害者みたいな感じ。そしてこの洞窟から脱出する方法、それは空を飛んでくしかないらしいです。ってな感じでなんやかんやあって洞窟を脱出することができました。危なくね。
次の日、ピカチュウ行きつけのカフェに向かいます。ピカチュウはブラックコーヒーが大好きです。すれ違いざま所長がカフェに訪れ、ピカチュウが残していったカップに疑問を持ちます。事故に遭うまではコーヒーなんて飲まなかったのにな。さあ、ハリーさんの場所のメモから事件が起きるんじゃないかって予想していたピカチュウなんですが、その予想通り鬼氷が暴走する事件が起きていました。ピカチュウは洞窟で変なものを拾ってきました。なんか試験管みたいなやつですね。これもハリーさんは調査していたみたいで、このように資料が残っていました。ある場所にハリーが先ほどの試験管を調査しに行って、その後の帰りに事故に遭ったんじゃないかっていう推理がされます。その場所は郊外にある研究施設PCL 研究施設に潜入することになります。そしてホリデーという方がハリーの事故を調べてるってことも裏で判明します。さあ、アルバイトで PCL に潜入することが成功。ティム君は研究所内部を調べていくことにします。そしてまたなんやかんやあって、ピカチュウとティム君はあの怪しい試験管っぽい試験管というか、もうなんか試験管を発見します。そして調査2日目、オーロットにご飯をあげるティム君なんですが、オーロットがめちゃめちゃ体調悪くなります。内山幸喜にめちゃめちゃ怒られます。ティムの無実を探る一行、オーロットが先日の鬼氷のように大暴走している映像が残っていました。オーロットが食べたものが怪しいんじゃないかっていう形で黒い影が映っていました。そしてなんやかんやあって、あの黒い影の正体はなんとゲンガーのパートナー、つまり人、これが黒幕だということを突き止めます。調査を続けていくと、研究所に地下の隠し道を発見。地下研究所には先ほどの試験管、これが装置にセットされている姿も確認され、研究所にあった日誌によると、この装置は R というものを作るためにあったんだそうです。そしてなんやかんやあって、容疑者を全員集めて演説を始めるティム君。このローズさんの親戚みたいなやつが犯人だそうです。そしてこれ以上はごまかしきれないなということで、犯人の演説が始まります。ハリー・グッドマンの息子がティム君であるということを知っていた。さらにハリーの車に細工をし、事故を起こすようにした。まあそんな同情できない心境を吐露するわけでございます。事件を解決したティム君たちは、先ほどのローズみたいなやつから聞いた事故現場に向かいます。ピカチュウもハリー、お前はどこに行っちまったんだとボンネットの上で昼寝します。まあこれ夜寝ですね。そしてその夜寝を見つめる謎の影。そして後日、ホリデー警部はハリーの事故の犯人が一人ではないことを突き止めます。そしてカルロスも R を開発したのは自分ではないと言っているようです。謎が残るまま、この R の開発者であるワールス博士を訪ねることになります。カプチ島にいるっていう情報をもとに島へたどり着くと、ブラッド・マクマスター、こちらがめちゃめちゃにワールス博士を詰めていました。でまたなんやかんやあって、この人が犯人でした。展開早すぎだろ。これによってワールス博士のお話が聞けるようになりました。頭にウミデグダがついてるのは非常に気になるポイントですが、ティム君は R について聞きたいようです。しかし R について聞きに来たのは君が2人目だ。そしてピカチュウを連れていたんだそうです。つまり父親も同じ足取りでワールスさんにお話を聞きに来ていたとか。そして R はポケモンにとっての万能薬として開発されていることがわかります。この万能薬、ミュウの細胞、全てのポケモンの遺伝子を持つ、そんな成分を用いて開発されるはずだった。しかし実際に使われていた細胞はミュウツーのものだった。この破壊の遺伝子はポケモンを凶暴化させてしまうんだと言います。そして次にティム君とピカチュウが向かった先はファインパークという遊園地。ポケモンの暴走事件があり閉鎖された遊園地。ティムの父ハリーはこの遊園地も調べていた。でなんやかんやあって、ティムと母さんの写真が入ったペンダントを見つけたり、実際に父親がここに来ていたっていう証言をもらったりして家に帰ることになります。その家に帰る途中、ピカチュウは記憶をなくしているが自分との約束は守ってくれているようだと謎の影が上から見守っています。もう影じゃねえよ。さあ、この遊園地の事故、実は1年前に起きている。つまりこの1年前から R というものが使われていて事故を起こしていたっていうのが分かりました。GNN というテレビ局にその当時の事故の映像を見に行くピカチュウご一行。スタジオを見学していかないかとロジャーさんというプロデューサーの方にお声掛けをいただき、ティム君たちはまたもや事件に巻き込まれて、そしてパレード暴走事故当時の映像ではリザードンが目を赤くして暴れ回ってる姿が収録されておりました。そしてリザードンが暴走する直前、風船に謎の針が飛んでいる。巻き戻して見てみると、スコルピを連れたキ
キースという人物が浮かび上がります。キースは現在 GNN に勤めている人物。そしてなんやかんやあってキースを追い詰める主人公一行、待てと言われて待つやつがいるかと、まさに犯人のようなセリフを吐くこの男、ピカチュウを襲うオンバーン、そのオンバーンの背中に乗って彼は立ち去ってしまいます。襲われている最中に先ほどのペンダント、まあロケットなんですけど、何かハリーが残したメッセージのようなものをピカチュウが発見したんだと言います。そしてその夜また事故の夢を見るピカチュウ、その瞳にはミュウツーが映ります。そしてハリーが残したもの、それはロケットがカメラだったということ。現像されるこの6枚の写真、6枚の写真から犯人のアジトが浮かび上がります。それがライムフト。調査は危ないということなので、所長の相棒アギルダーを護衛としてつけてもらいます。なんか怪しい倉庫、まあ工場。そして中に入ってみるとめちゃめちゃ怪しい人たちがわらわらとお仕事をしている中、キースの旦那からという言葉が飛び出します。倉庫を調査しているとサイモンという研究員がなんか怪しいことをやってることを発見します。しかしこのサイモンという研究員、実は先ほどのワールス博士の元上司。話を聞いてみると、半年前に誘拐され、ここで拉致監禁され、そして R を作らされてるんだ、このように語っています。なぜミュウツーの細胞を使ってしまったのか。ミュウの細胞は非常に貴重なもの、偽物としてミュウツーを掴まされたんだそうです。そんな遺伝子が使われた R は万能薬ではなく暴走薬として出回ってしまったんだそうです。薬品倉庫へ向かいます。薬品倉庫から見つかった謎の瓶、不用心にも開けてしまうピカチュウはうわくせーっつって気絶します。その時にまた夢を見ます。ここでピカチュウはあの夢が現実であるということを思い出し、とんでもねえ約束をしちまったぜとめっちゃ伏線を残します。ミュウツーと約束をしたこと、破壊の遺伝子の回収、そして R 絡みの事件の黒幕、これを捕まえることを約束したんだそうです。ハリーを助ける代わりにこの事件を解決する、これを条件として出してきたんだろうとピカチュウは考察しています。過去話をしていると工場長に見つかってしまいます。絶体絶命の中、護衛のアギルダーが助けてくれたり、工場長が箱人間になったり、ベルトコンベヤに運ばれたりと危機を回避します。サイモンさんを救いに行きます。しかしサイモンさんから思いがけない提案、それはコンテナの中に隠れて R を回収してくる黒幕のアジトに運んでもらってそのまま乗り込む大胆不敵な作戦です。箱人間にインスパイアを受けたんでしょうか。R が運ばれる場所とは別の場所に運ばれてしまった2人、 R はキースの部屋に運ばれた、このような会話が聞こえる中、ティムたちが乗っていたのが実は豪華客船の中だったということがわかります。そして船の中でまたエミリアと再会します。もうこいつが怪しいだろ。そして調査を続けていると老婆の叫び声、中に入ってみるとデスカーンのお面がカバンの中から出てきたとかいう、なんかよくわからない事件に対し俺たちの出番だなという、ピカチュウのやる気満々な顔を見せられ調査が始まります。先ほどの事件、別に解説するまでもないんですが、闇オークション絡みの事件で、この闇オークションにキースが関わってるっていうことが分かるっていう事件だったんですよね。ティム一行はオークション会場に忍び込みます。怪しい商品が出品される中、ついにお目当てのあの商品、ポケモンのパワーを引き出す R という商品が登場しました。というところでキースを追い詰めたと確信した主人公一行、観念しろと決め台詞を言います。 R をばらまきながらポケモンを凶暴化させ逃げ続けるキース、そしてなんやかんやあってお布団になってしまったキースさんをホリデー警部に引き渡す一行、そしてその後キースの部屋からこんなものが見つかります。なんとキースはさらに上の者から指示を得て報酬を得ていた。そしてその真犯人は GNN の中にいる。さらにポケモンカーニバルという催しで R が大量に散布されるという最終計画を知ってしまいます。周囲の調査から時計塔に R をばらまく装置が仕掛けられていることが判明。そしてなんやかんやあってその装置を止めることに成功した一行のもとに真犯人が堂々とエミリアを人質にとって登場します。真犯人が気持ちよさそうに話している中、ピカチュウはこっそり背後へ忍び寄りエミリアを救出。追い詰められたロジャー、例のオンバーンで脱出しようと試みます。そしてそのオンバーンの目も赤。ロジャーさんは気持ちよさそうに、はははどうだねティム君、改良した R の力はとおっしゃっています。ティム一行どうなると言ったところで、技が使えないはずのピカチュウ、ついに最後の力を振り絞り電撃を繰り出します。
見事オンバーに勝ってティムたちを救ったピカチュウですが、ぐったりとしてしまいます。 R の回収という最後の仕事が残ってることを思い出し立ち上がります。そしてロジャーが持っている最後の R、 これを回収しミュウツーとの約束を果たしていきます。次はミュウツーがピカチュウの約束を果たす番です。もう時間がありません。どちらを選ぶか決めましたか？ああ腹は決めた。ピカチュウを不思議な光が包んでいきます。倒れてるピカチュウをティム君が見つけ話しかけるも、ピカチュウは眠ってしまいます。そしてここでミュウツーから衝撃の一言、あなたの父親ハリーは生きています。また意味深なことを言い残し、ミュウツーは姿を消します。そして家に帰ったティム君、泥のようにベッドで眠り、起きた時ピカチュウは人間の言葉を喋らないようになっていましたと思いきや嘘でした。そしてピカチュウは、でどうするんだと問いかけ、ティム君は父さんを探すよと言って扉を開けていきます。でその後はこれで終わりですね。衝撃なんかね、打ち切りエンドっぽいっすよね。はい、ここまでこの紙芝居を見た方ありがとうございます。なんとね、ここで終了と。まあ映画の方では一応そのピカチュウが誰だったのかっていうのは分かってたりするんですけど、まあ今回同じ結末になるかっていうのは分からないので、まあぜひともこの予習動画でまあ気になるなって思った人は買ってみてください。はい、ちょっと長くなってしまったんで以上とさせていただきます。僕も生放送でプレイさせていただこうと思っておりますので、そちらもよろしければぜひご覧ください。それではご視聴ありがとうございました。何かコメントがありましたらぜひともコメントよろしくお願いします。特にコメントがないよって方はこのねピカチュウの可愛さについてね語っていただければいいかなと思います。それではご視聴ありがとうございました。残念ですがさようなら。